ゃ専門外ですもんね。旧石器、縄文、弥生、古墳時代ってどんな時代？現在の日本列島上に人類が生活し始めたのは約4万年前。大陸は厚い氷で覆われていました。この氷河時代と呼ばれる時代、アジア大陸北東部と日本列島は陸でつながっていました。うわー、なんだあの生き物、でっけえ牙が2本も生えてんぞ。あれはナウマンゾウですよ。ナウマンゾウ強えか？それはもうこの時代の人間にとっては強敵だったでしょうね。そっか。じゃあちょっと戦ってくれ。あら、モクンさん。この時代にナウマンゾウやオオツノジカを追って人々は日本列島に渡ってきたのです。旧石器時代の人々は打製石器を主な道具として狩りを行いながら移動生活を送っていました。約1万3000年前から2500年前頃までが縄文時代です。縄文人は狩猟採取を行い何年も同じ場所に暮らすようになりました。紀元前4世紀頃から紀元後3世紀中頃までが弥生時代です。水稲耕作が盛んになってお米をたくさん蓄えることはできたのですが、そのせいで貧富の差が生まれ、土地や水の奪い合いが起こるようになりました。力ある村は他の村を飲み込んでいき、さらに強い村は連合して大きくなり国となっていきました。100以上の国が激しく争った紀元1世紀頃を経て、人々が頼ったのが神の声を聞くことができる女王卑弥呼でした。卑弥呼が女王の座についたことで争いがようやく収まり、国が統一されたのです。この時代はあなたの顔にまつわる番組。